それでは、KAATSUの腕の3点セットを始めます。まずは拳を握って、それから大きく開きます。グッパー運動です。握って、開いて、2、3、ぎゅっと握ります。4、大きく開く、5、6、7、8、9、10。はい、次はアームカールです。背中をぐるーんと回して後ろに持ってきて、正しい姿勢でグーを作って、このままアームカール、この上に持ってきた時に力こぶを作るように、吸って吐いて、吸って吐く、し、5、6、7、8、9、10。そして最後はこの状態で下に下ろします。そして伸ばした時に二の腕にギュッと力を込めて二の腕を鍛えていきます。2、3、4、5、6、7、8、9、10。その他にもこういう運動があります。手のひらを合わせてぐーっと力を込めます。押し合います。押し合って5秒、1、2、3、4、5。今度は真ん中で1、2、3、4、5、下からすくい上げるようにして押し合って、1、2、3、4、5。もう一度いきます。1、2、3、4、5、1、2、3、4、5、1、2、3、4、5、ラストです。1、2、3、4、5、1、2、3、4、5、下からすくい上げて1、2、3、4、5。今度は手を真横に広げて、手の甲を上にして前で交差します。で、胸を開く、交差して開く、3、4、5。今度は手のひらを上にして同じ動作をします。1、2、3、4、5。今度は右手上、左手下で、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19。
10。はい、両手を前に出してクロールの動きをします。右、左、右、左、5、6、7、8、9、10。はい、反対回し、1、背泳ぎ、2、3、4、5、6、7、8、9、10。